作り前は苦肉の作家明日かその先かそれものパスかクラブのステージが消えていくただだまで今日だけも考える前回はゴールデンの巻き込んで上がってく Way to way out さらにもっとホットロードビーそういうタイプでも宮崎がシーフード食べたいということでシーフードパエリアとステーキパエリアを出しましたおめでとうございますうちにあんのにわざわざデリバリーじゃないここでうまいですよこれもすごいティッシュありますかあります宮崎さんおめでとうございますやれんのかイエーイ宮崎いつもありがとうございますありがとうございますありがとうございます